1万5000人のこういう方が入っていただきまして、もう試合前からすごいムードになってましたよね。結構だ、登ってくれてるしね。俺ら喋るよ、なっちゃんも聞きたいよ。いやいや、大丈夫ですよ、そんな。今日試合中雰囲気どうでした？いや、もう本当、上から見てて、楽しそうにみんながこう、ね、こう入りたかったんです、そこに。みんな言うことだもんな。そうそうそう、ちょっとそこで一緒に、なんだっけ、あれアルプスに座ったっけ。やりたいと思って。一緒にやってもらっちゃうんですよ。塩田さんいいですかね。塩田さんいいですか。すみませんね。世界今目の前で、あなたも一緒にじゃあ、塩田さんにやっていただいてもいいですか、歌わせて皆さん。どれやります？いいゴールリーダー？ゴールリーダーどう？大丈夫？ゴールリーダー。いける？いけるでしょ、ゴールリーダー。アラッチがアルプス一番高くしたいって。アルプス一番高くいきます？塩沢さんがどっちですか？いや、どっちも楽しそうだった。これようやくやったんだよ。いいよ、やりたい。じゃあ俺見とくわ、ここで。一緒にやろう。でも塩さん、これなんか絶対嫌だ。絶対嫌だ。じゃあどうぞ。もう前半3分から見てへんねん、柳の先生ね。あ、そこ俺、ガッツ級のアテンドしてたら見てへんねん。私はちょっと移動中で、ボタン押すとき、わーってなって、走っていったから、あれあ、決まってんだよ。あらちょっと見てきてみたいな感じで、走っていったからさ、宮野選手からは、じゃあ、その映像を見たんだ。今の登場にちょっと音声入ってないから、止まってて、レフェリー、やっぱりレフェリー。さあ、どうぞ。今日はスカバーの T シャツを音声はないっていう。皆さん来て。音声はなしで。音声ないんですよ。なるほど。さあ、これ前半3分。今山選手が左サイドから上げたところを塩沢選手が落として、今山選手のもう最高、ギリギリのタイミング。今シーズンの10点目。10点ですね、下げてきました。いや、本当に。さあ、5年からどの映像が使われるのかよくわからないです。これはピンチでしたっていうやつ。これがね、これが2年目ちゃう。ほら。高木が、これ、こちら前半30分。田中大馬選手から船山選手が落としてつらしていた選手ということですね。いやー、ああいうの俺も得意やってるけど、押し込むだけのやつ。いいダイエットだから。いや、素晴らしいね。まさにゴールに体をそこに入れたら入れてるでしょ。
これは前田選手のセンタリングから山田選手のゴール非常にいい選という手でした。形ですね。やうんはり守備の本当に素晴らしいプレーが随所で出てきました。やっぱリーグも強いよね、前田もね。ここは前田選手がヘディングというところですね。さあここから前半で2対0という形で、今の選手がね、ここで選手交代という形になりましたけれども、いっちゃうの。はい、これ見逃さへんよ、今。見逃さへんよ。座ったやつ。これは岩見選手のセンタリングから板選手がちょっと苦笑いと言いますかね。今ね、いいやつ見えてます。ここは岩見選手が攻撃して出しまして、前を走らせてという。いいね。これ不景気はね、これ不景気。動き出しやおりやん、3人だったら。後半本当に守備を猛攻という感じになってましたよね。うちのディフェンスもね、体寄せて。もう守備の方は選手交代でフォワードも2人入れてきて、登録だけでいくとフォワードが5人という今日。じゃあまだサブのメンバー多くさあこれがこの選手のいやー、危ねゴール場を叩くという5点だったんですかね。気持ちが出てるよ、うちのディフェンスは。ここだよこれね。がこれやこれやさあいやー、危ない。最後の次のゴールです。いやこれは前田選手にこれは、前田選手うまいよ、これは。もうほぼ6対6分という中で後半50分ぐらいなこれ選手と一緒に見えたんですけど、もうハラハラです、選手たち。ベン・パーカー選手。そしてこれが最後ね。最後ですね。前田選手、これはフリーでいっていた形ですが、これが上まで行って試合終了と。ほんまだってロスタイム6分ってそんなんあるか。 6分でした。びっくりした、初めて見たもん、ロスタイム6分。いや、松井さんで言うふざけたのスタイルだなってやつですね。まあ今日も本当にたっぷりとそうですよ。試合を、なんか、シーズンでは悪かったけど、楽しい試合でしたね。もう本当にこんなに終わった瞬間に選手の皆さん倒れ込んだっていうところもなかったんじゃないかと思いますからね。ほんまに。あれだっておかしくないですか？カメラ見てる。もう自由にやっちゃってるけど、やめもう自由にやっちゃって。いいんちゃう、自由にやって。だって俺も大丈夫だと思ってるよ。これがだいぶ山田っぽい感じになっております。あれじゃん、選手も呼んだったらいいんちゃう、こんなん。これもする？いきますか？来るやろ。だって、あれ、これ10番見えてる。10番見えてる。ちなみに言うけど、アダッチに出るなっていう、まあ、3位や。はい、やってちょっといいんだけど、アダッチがするなんかいいんだけど、めっちゃ緊張する。じゃあ、1点目決めたとき、どんな気持ちでしたか？非常に嬉しかったです。いつもこんなんじゃねえ言うとくけど。でも最近コメントうまくなって、ゴールってどういうことだろう？引き分けはありました。あでも、最初の方負けすぎてアウェーの女神って言われてたんですよ。アメーの女神。私、そういうの本当に気にするからみんながということはでも今日は、松本山雅がそのジンクス覆しました。ありがとう。よかった。誰よりもほっとしてなんで今なんでお父さんなんで山田の上に帰りました。いや今日私は1万5000人のこういう方が入っていただきまして、もう試合前からすごいムードになってましたよね。結構だ、登ってくれてるしね。多分俺ら喋るよりアダッチの方が聞きたいと思う。いやいや、大丈夫ですよ、そんな。今日も試合中雰囲気どうでした？いやもう本当上から見てて楽しそうにみんながこうねこう入りたかったつもり。みんな言うとったもんな。そうそうそう、ちょっとそこで一緒になんだっけあれアルプスに座ったり。やりたいと思って。ちょっとじゃあ僕一緒にやってもらっちゃうんですよ。千代田さんいいですかね？千代田さんいいですか？すみませんね。世界今目の前であなたにも一緒にいたら千代田さんやっていただいてもいいですか？歌わせてください。本当にやります。いいゴールリーダー？ゴールリーダーどう？大丈夫？ゴールリーダー。いける？いけるでしょ、ゴールリーダー。アダッチがアルプスに座ったりしたいって。あれ、ちょっと待ってください。
塩沢さんかどっちであ、そうあー、いや、どっちも楽しそうだった。もうようやくやったんだいや、私、もしかしたら今季初めて勝ったとこ見たのかもしれないです。いろんな試合。はい、止めて、一回止めて、マネージャーさん。ちょっとね、エレベーター乗ってたんですよ。ボタン押すとき、わーってなって、何走っていったら、あれあ、決まってえ、る。あれちょっと見てみたいな感じで、走っていったからさ。宮野選手からの、じゃあ、その映像を、そう、見たい、見たい、はい、見てみよう、俺が見るので、お願いしますので、いろんな都合上にちょっと音声入ってないから、大丈夫だよ、止まってて。そうなんです。レフェリー、やっぱレフェリー。さあ、どうぞ。今日はスカバーの T シャツを音声はないっていう。皆さん着て、音声はなしだ。音声ないんですよ。なるほど。さあ、これ前半3分ですね。今山選手が左サイドから上げたところを塩沢選手が落として、今山選手のこれを今山選手左から素晴らしいことでしたね。頭で落として、落ち着いてるなぁ。という感じです。前半3分。もう最高、ギリギリのタイミング。今シーズンの10点目。 10点ですね、下げてきました。いや、本当に。さあ、5年からどの映像が使われるのかよくわからないです。これこれは、はあれ、ピンチでしたっていうやつ。これがね、これが2点目ちゃう。ほら。高木が、これ、いや、こちら前半30分。田中彩馬選手から船山選手が落としてて、ずらしていた選手というところですね。いやー、じゃあ俺見とくわ、ここで。一緒にやろうぜ。でも塩さん、これなんと絶対嫌だ。絶対嫌だ。じゃあ、どうぞ。俺これできへんから、俺できへんね。急
と試合振り返っていきますと、もう前半3分から見てへんねん、高木が先生ねん。あそこ俺、ガッツくんのアメントしたら見てへんねん。私はちょっといるああいうの俺も得意やってるけど、押し込むだけのやつ。いいなやっとるな。いや、素晴らしいね。まさにゴールに体をそこに入れたらいけるでしょ。これは前田選手のセンタリングから山田選手のボレーと非常にいい選手いう形ですね。やはり守備の本当に素晴らしいプレーが随所で出てきました。やっぱリーグ強いよね、前田もね。ここは前田選手がヘディングというところですね。さあここから前半で2対0という形で、今の選手がね、ここで選手交代という形になりましたけれども、いっちゃうの。はい、これ俺見逃さへんよ、いいな。見逃さへんよ。座ったやつ。これは岩上選手のセンタリングから板選手がちょっと苦笑いという形ですね。今ね、いいやつ見える。ここは岩上選手が攻撃を抜け出しまして、前を走らせてという。いいやね。これ不景気もあるよね。これ不景気。動き出し終わりやん、3人だった後半本当に守備を猛攻という感じになってましたよね。守備もね、体寄せて。もう守備の方は選手交代でフォワードも2人入れてきて、登録だけでいくとフォワードが5人という今日。じゃあまだサブのメンバー多くさあこれがボコ選手のいやー、危ねゴール場の叩くという5点だったんですよね。気持ちが出てるよ、うちのディフェンスは。ここだよね。これや最後やさあいやー危ない。